これでゼロなんですけど、突っ張り感がないという。おとりには非常に優しいという。お、来た。で、まあこういうちょっと流れの緩いところで引き抜きが楽なように、これ針ね、バット部分は強くしてあります。いい合いですよ。すごい。まだこれなんか正規の合いみたいなあれですね。はい、皆さんこんにちは。ダイワフィールドテスターの伊藤正弘です。今回はですね、高知県の奈半利川に来てます。もうこの高知の川はですね、まあ15年ぶりぐらいに来ました。で、この奈半利川は初めてということでですね、ちょっと濁りがちょっとあって下見えにくいんですが、この SF のスペシャル 8.5 メーターで、攻めていきたいと思います。この竿はですね、まあ前回は9メーターだったんですが、今回は 8.5 メーターということでですね、操作性重視でですね、セッティングされております。で、今回のこう別パーツですね、まあ、3本ついております。前回モデルはですね、2番交換ということで2番のパワータイプで、まあ1種類の穂先のセッティングだったんですが、今回は2番交換はそのままなしで、穂先のみということで、まあ、説明しますと、カーボンソリッド、はい、このぐらいよく曲がります。まあ約 0.7 ミリぐらいありますね。それと SMT ソリッド、これが 0.75 ミリのセッティングになっております。それから SMT の、パワータイプですね、ソリッドのパワータイプ、若干こうチューブラに近いような感じで、曲がるというのと、ちょっと太めで約 1ミリぐらいの設定になっております。とりあえず穂先はですね、カーボンソリッドを使っていきます。まあこれカーボンソリッドですね、感度的にはちょっと悪いんですが、まあテンションかけるには非常に、かけやすいので、これでいきたいと思います。ゼロおばせ的にですね、若干こう引きながらやってます。でですね、これ引きながらですね、こう強弱加えていくとですね、まあこの角度でしたら沖へ行く角度ですね。こうしてこれ縦竿でですね、まあ柔らかさを利用してですね、糸の抵抗、ナイロンよりね糸の抵抗ありませんから、こうテンションを加えながら、複合よりも抵抗ないので、この糸によって上流へ上がるということはあまりないのでですね、こうしてテンションを加えてます。穂先は若干曲がってますね、ほんの少し。まあ、カーボンソリッドだからね、結構皆さん感度ね、当たり感度、針先に触った時の当たり感度がないって思われがちなんですが、このセンサーオートマはですね、感度が出るようにセッティングされておりますので、もちろんSMT ソリッドよりは感度低いんですが、よっしゃ、来た、来ましたね、一発。今のは当たりはなかったんですが、まあ目印の走りで確認しました。若干合わせをねしましたけど、で、まあ、胴にね張りあるから、ここはね意外に早く起き上がると思います。結構大きいですね、よいしょ、まあ、20センチぐらいの間かかりましたね。まあ今止めてですね、ま、待ちをするような感じで、かかってきたんですけどね。まあ1匹目行きます。まあとりあえずおとり交換できましたので、とりあえず紙飛ばしでやってみたいと思います。まあこうして糸を緩めていてもですね、このカーボンソリッドのこの柔らかさですか、水中糸に対してのですね負荷がですね、カーボンチューブラと比較した時ですね、これ今 ね緩めながら釣ってるんですけど、こういう釣りには最高ですね、この竿。カーボンソリッドのメリットはですね、やはりソフト
SMT ソリッドよりもかなりソフトですから、デメリットがですね、こうフッキングが弱いということで、かかった瞬間に若干こう僕の場合は大きく入れる場合もあるんですけど、合わせはやはり入れた方がいいと思います。まあ糸を早く張るということですね。まあ、ソフト感は十分ありますので、結構こう強引ではないんですが、こう少し曲がった状態でこう我慢してると、鮎が自分でねふわふわふわっと上流へ上がってきてくれる感じですね。でですね、追われた時もかなりこう竿先が曲がってしまうので、ぐっとこうそのまま軽いタッチだと下流へ行ってしまうので、ちょっと抑えるような、操作をしてあげないといけないような気がします。これでゼロなんですけど、突っ張り感がないという、おとりには非常に優しいという。お、来た。で、まあこういうちょっと流れの緩いところで引き抜きが楽なように、これ針ね、バット部分は強くしてあります。いい鮎ですよ。すごい、なんだこれ、なんか正規の鮎みたいな鮎ですね。ソリッドの利点っていうのは、イヤイヤした時のこの遊びですね。遊びが自分のこうチューブラですと硬いから、こうもし下流へ下る時にこうある程度緩めなきゃいけないじゃないですか。そういった時にこうね、緩めなくってもその穂先がある程度こうオートマというか自動にですねやっててくれるっていうのは、まあいいとこですよね。これ今でもね、これ下流へ行ったり上流へ行ったりこうしてるんですけど、それをね竿操作で緩める必要がないという、そういう非常にメリットありますよね。まあここ今あんまり流れもないしチャラセなんですけど、これが荒瀬行った時なんかすごい効果的ですよね。カーボンソリッドをね使用してきましたが、今度 SMT ソリッドに変えました。はい、これはですね、まあここ今見てもらうと 石と石の間がこう狭くて、ここはピーポイント狙いでいきますので、こちらの方が有利かなということと、蹴られバレが若干ありましたので、こちらでちょっと試してみたいと思います。まあこちらのは感度いいですからね、ピーポイント、まあとりあえずその石の間ですね。こうして今まあ自然に最初入れたとこからちょっとテンションを加えながらですね、沖へ出してあげたんですけど、まあ沖へ出ていく時にかかる時もあるんですけど、まあ若干こう狙ったところで止めてあげてかけるっていうパターンが多いですよ。やはりまあこちらの方がこうゼロオーバーセした時にですね、こうすごく、おお来た。やはりこちらの方が強烈にこれ目印走りましたね。やはりこれハンマーパンチって言ってね、やっぱりカーボンよりも重みあるので、ほんの少しの鮎に触れただけでこう食い込みがいいですよね、 SMT ソリッドの方が。よいしょ、これも背がかりだ、いいやつですよ。これもやっぱハンマー効果ですよね、カーボンより。やはり初期の小さい鮎には僕カーボンソリッドオンリーなんですが、もうこの時期こういう大きめがかかるときは SMT ソリッドをですね、頻繁にこういう流れのところでは使っていくようにしてますけどね。まあ普通こう釣るときはやはり SMT ソリッドの方が釣りやすいと思います。お、当たった。かなり糸にね触れて、ここの鮎いますね。だからこういう当たり感度ですか、小さな当たり感度入ってきますので、今糸を緩めてますけどね、まあ複合メタルにしろ単線のメタルにしろ、糸緩めてても当たり、手元にね指に当たり入ってきますので、そこでの鮎がいるかいないかっていう確認はできますよね。そしてまたそこで粘るというができます。まあカーボンソリッドだとかなり曲げないとね鼻面上がらないんですけど、これは若干こう上上げてあげればスッと上がるという。これ水が増えた分向こうのねヘチヘチがかかる可能性ありますね。
おお、やっぱりヘチでしたね。ヘチヘチ。慎重に。寄ってきてしまった。よし、セガ狩りだ。よし、来ましたわ。はい、やっぱあの水が増えた分、今芯を意識してやってたんですけど、もうヘチへね、今送り込んだらやっぱ来ましたね。やはりこういう増えてきた時はやはりヘチに寄ってるんですかね。やっぱヘチでしたね。よし、口がかりで最後ようやく来た。はい、口がかりヘチで、一応2時間ちょっとですかね、釣ってみました。まあ結構広範囲に動いてですね、左岸側から釣って今度右岸側に渡ってですね、こう水の変化も若干あったんですけど、最初カーボンソリッドからですね、SMT ソリッドに交換してですね、カワソの状況とアユの状況、まあ性質どこの河川にとも違うもんですから、それを探り探りなんですが、まあソリッドのおかげでですね、こう探る範囲がですね非常に広く、結構広範囲にですね、なるべくおとりを弱らせないようにですね釣ってみました。まあこの、撮影を見てもらってですね、皆さん参考にしていただけるとありがたいと思います。この SMT ソリッドとですねカーボンソリッドの違いがですね、一応ちょっとは分かっていただいたと思いますので、ぜひ皆さんこのスペシャル、SF をですね、試してみてください。はい、ありがとうございました。